ということなんですね。はい、しかも美味しいからやっぱり続けられるし、ご愛用者の方から嬉しいお声もたくさん届いてるんじゃないですか。はい、ございます。まずは60代の女性の方からいただいたお手紙をご紹介いたします。はい。年齢的